こんにちは、たかしです。それではポンド円とドル円の相場分析をやっていきましょう。まずは日足からです。現在日足はこのレジスタンスラインですね。ここにあるこの緑のライン。ここがかなり重しとなっておりまして、そこを上抜けるかどうかというところです。金曜日のローソク足は長い下髭の陽線になってきておりますので、このまま上昇していけるのであれば、ここ先ほど言ったこのレジスタンスラインを上抜けてくる。そうすると直近の高値、このあたりですね。199円とか、そのあたりまでの上昇が考えられますが、現在はここを上抜けられるかどうかっていうところですね。金曜日はかなり底堅い動きをしております。一度急落したんですが、結局今までと同様 GMMA でサポートされて上昇してきているという、そんな形ですね。今までも GMMA でサポート、ここもそうですよね。そして金曜日もサポートされて上昇してきた。なので、あとは直近のこの高値を上抜けられるかどうかっていうところです。ストキャスティクスは高値圏です。では4時間足です。4時間足は急落の急騰ですよね。金曜日急落から始まってそこから急騰しているところですので、このまま上昇していくのかもしれませんが、GMMA の青日は今までこれ上向きだったものが今ちょっと横ばいになってきましたね。ということはレンジに入った可能性があります。先ほど言っていた日足のレジスタンスライン、ここですね。ここを上抜けていけばいいんですが、現在 GMMA が横ばいになってきているってことは、この木曜日あたりからここから下落して金曜日上昇してこういう動き方をする可能性もあるので、まずはそこがどうなるか。そして金曜日 GMMA の青日を上抜けてきて若干ここでサポートされているようにも見えますので、もう一度 GMMA でサポートされるような動きをしてくると、この直近の高値を上抜けていくかもしれませんが、現在のところは日足も4時間足もストキャスティクスは高値圏にありますので、そう考えるとここから上抜けていけるかどうかっていうところが注目ポイントで、上抜けられなければ下落になっていきますので、今はそこがどうなるかっていうところを見ておきたいです。インジケーターを見ているとかなり高値圏の動きになりますので、ロングもショートも引きつけてやっていく必要がありますね。例えば直近の高値、このあたりまで引きつけてショート、もしくは金曜日の安値とかこの辺の水平線ですね。このあたりからのロングっていうところが考えられます。では1時間足です。もう少し細かく見ていくと直近の高値、このあたりですね。196円付近っていうのは上値が重くなってくるので、そのあたりまで上がってくると過去何度も反発しているところなので、そこではショートエントリーが考えられますし、金曜日のこの動き GMMA、今まで GMMA がこう下向きからちょっと上向きに変わってきているんですね。ですので今 GMMA で金曜日はサポートされているような動きにも見えますので、一度 GMMA まで押しをつけてからの押し目買いっていうところを見ておけるといいのかなと思ってます。もちろんこれ GMMA が意識されているってことは GMMA 下抜けると今度はまた逆に下落に動きやすくなりますので、その動きについていくことも可能なんですが、現在は日足も4時間足も GMMA の上にありますし、特に今回日足の GMMA がここにこう走っているんですが、そこにサポートされて上昇してきておりますので、下がったところは底堅い動きをしてくると思いますので、中途半端なところから打っていくと日足の上昇、今回のこういう急騰に巻き込まれるので、そこはご注意ください。なので、今までこう意識されているこの辺のポイントですよね。この赤い水平線付近。このあたりからの反発、下がってくれば、ここからのこういう反発をイメージすることは可能ですし、逆にこの水平線下抜けると下落しやすくなります。そして、金曜日の高値、このあたり、この辺ゾーンですよね。196円付近のこのゾーンっていうのは、やはり売られやすいポイントになってきますので、この辺での戻り売り。で、下がってくれば押し目買いっていうのが考えられると思います。では、ドル円を見ていきましょう。ドル円は相変わらず方向感がないんですよね。ずーっとこの間でのレンジになっておりますので、一度上抜けはしてますが、基本的にはこの中でこう動いているというところですね。なのでかなり方向感が分かりにくいのが現状です。ただ、GMMA にずーっと上値を抑えられてますよね。今までの動きを見ていても、ここも GMMA で上値を抑えられてますし、ここだけは飛び抜けているんですが、他のところも基本的には GMMA で上値を抑えられてますので、上がったところからこういう戻り売りの動きが想定できます。では4時間足です。4時間足の GMMA は完全に横ばいですよね。ですので先ほど日足で言った大枠ではこういう流れのレンジが継続しているというところですね。なのでそのレンジの上限下限まで引きつける。このあたりが意識されてますよね。金曜日もこのあたり 142.5 付近まで下がってきてそこから反発しております。ただ上値を考えるとちょうどこの金曜日の高値付近っ
とか、このあたりですよね。この辺が上値が重くなってくるところですので、このあたりからの下落っていうのもイメージできますので、しっかりと引きつけて、大きな流れとしてはレンジですので、上がれば下がるし、下がれば上がるという、そういうトレードの仕方を見ておくと分かりやすいと思います。では、1時間足です。1時間足はもうちょっと細かく記しているんですが、金曜日の上昇で GMMA の青帯の上に乗せてきましたので、今そこで反発しそうな雰囲気にはなってきております。ですので、こういう動きですね。GMMA でサポートされればもう一段の上昇なんですが、先ほど言ったように、やはり上がってきたところは売られやすいので、そこはご注意ください。ですので、下がったところから買う。こういう風に下がったところから買う。でも、中途半端に上昇しているところから買っていくと、次はもう直近の高値付近が意識されてくると思いますので、売り圧力も増えてきますので、しっかりと引きつけて押し目買い、もしくは引きつけて戻り売りをしていくのが分かりやすそうです。直近では GMMA でサポートされるかもしれませんので、このまま月曜日上昇していくのであれば、金曜日の高値を上抜けたこのあたりですね。このあたりからの上昇を利用することが可能だと思います。また GMMA を下抜けると一旦は下落方向に動きやすくなりますので、その場合はこの辺までの下落の流れについていくことも可能だと思います。ですので、トレーディングビューアラート仕掛けるのであれば、この辺のラインですね。この辺、今言ったこういうラインのところにアラートを仕掛けておくと分かりやすいと思いますので、その辺での通知を待って、そこからのトレードを検討するという考え方をしておくと、無駄な待ち時間が減らせますので、ぜひアラート機能を活用してみてください。トレーディングビュー簡単にアラート設定できますので、まだご利用でない方は、概要欄に URL を貼っておきますので、まずは無料登録をしてみてください。それでは本日は以上です。現在ノートのメンバーシップ会員を募集しております。毎朝更新の詳細な分析と週末の限定動画でコツコツ FX のスキルを上げていきましょう。FX を基礎から学びたい、もしくは学び直したい方はぜひご利用ください。また毎日ブログの更新もしておりますので、動画より前にまずはブログを更新しておりますので、そちらで基礎知識を入れた上で動画を確認していただくと、より深く相場分析を学んでいけると思いますので、ぜひそちらもご確認ください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。